やし、パンパン。そう、強引に。いや、でも、私これかこれか迷ってたんですよ、この2つで。こっちはめっちゃ辛いです。辛いのも好きなんですけど、でもせっかくだから。そう、確かに。OK、ありがとうございます。で、僕、明太クリームうどん で、はい、で、かき揚げをシェアするんで。もちろんです。かき揚げをシェアでお願いします。ありがとうございます。動画を見て、よっきーって言ったことないんですけど、はい、そこをちょっと明日ぐらいチャレンジしようかな。おー、バスで全然行けるんで。ね、行けますよね。ただ、なんか帰りのバスがあんまりないから。そうですね、行きに、だから時刻表とかがそこに書いてあれば、うん、時刻表見てもらえたらしいで、ファームコーブともう一個先のとこも行ける。いいですよね、前回行ってすごい気に入る。だからこういうところもバスで行けるんで、意外にケアンズってビーチがないじゃないですか。そうそう、あのファームコーブがすごい綺麗だ。そうです、だからもうケアンズは海がないですってこういろんなところで言われちゃうと、バスで行けば5つぐらいビーチがこう並んでる。そうですよね。あ、トリニティビーチも前回行ったかな。そうそうそう、トリニティビーチとヨーキーズのホロウェイズビーチとかマーサンビーチとかこうビーチが並んでるんで。で本当はバームコーブの先にエビスビーチってところがあって、知ってます、はいはいはい、そこで日バスがないですよね。日曜日はカキが食べ放題なんで本当は連れてってあげたいんですけど、食べ物が合わないからケアンズから移動しちゃう人とかもいるし、帰っちゃう人もいるし。そうなんですよ。だから食べ物が合うってことは住んでる感じ。本当そうですよ。私今決済の方の感じ、進んでるから見てこいって言われてて、あ、普通分野私今のところないからできるに行ったんです。あ、それで行ってたんです。そうなんです。すごい気に入っちゃって、うん、で、あ、キャンプチャンネルの方見て気に入っちゃって、リアルにここすごい良かったんですけど、なんか一人で大丈夫だったんですけどって言ったら、じゃあ君この辺の担当してって言ったら、なんかニュージーランドの今朝の話はなくなっちゃったプロジェクト。あ、そうなんですか。今年リピーターが少ないんですよ、やっぱり。もうそれで分かんないんで。そう、多分観光雑誌とか見ると分かるんですけど、本当に多分グリーン島で膨らんだ、まあ、この2つ見ればもうケアンズもほぼ OK ですよみたいな。全部ひっくるめて多分15万ぐらいで収まったんですよ。うん、そうそう、プライズもジェットスターだから安いじゃないですか。あ、私ジェットスターじゃないんだって。バージン、バージンで来ました。どうでした、バージン。バージン悪くなかったです。大体その前に直前に飲んで寝ちゃうんですよ。で、仕事直前まで仕事やってたんですよ。飲んで寝ちゃうからちょうどいいんですよ。だからあんまり何も、それはそういうことができるのは多分ケアンズだと思う。そうですよね。1時間しか時差がないから、寝ちゃえば、飛行機寝ちゃえばめっちゃ体も楽だったらしい。本当、到着日にそのままグリーン登録してもらっているぐらいで。これは1人1個頼むんですよ。いや、危なかった。すごい、ね、多分切れてると思うんだよね。多分。よかったよかった。安心しました。これはこれをつけて。そうですね。これは一応垂れて。うわ、でかいな。はい、お待たせしました。ゴールドタッカンです。こちらをいっちゃいます。失礼します。お好みでスパイス足して横混ぜてください。どうぞ。どうぞ。まだまだ全然来たとこ行けてないよって聞きますね。そうですね。次ぜひレンタカー借りてみてください。そうなんですよ。今年ちょっと今回クルーズすごく良さそう。めちゃくちゃいいですから、ね、旅行に、旅行者にもぜひ行ってほしい。いいな、憧れ。あ、すごいしっかり絡めるらしい。ちょっと高いというか、うん、急にチャレンジするのはどうだろうって思っちゃうぐらいなだけだった。その敷居が高いっていうのは、うん、なんか、うん、なんていうのかね、ある程度働いて終わって安定して、やっぱりそのイメージですよね。だから年とかじゃなくて、うん、なんか心に安定ができたそういうイメージです。オーストラリアはめっちゃクルーズがブームとになって、もう普通になってて、このレクリエーションとかエンターテインメントの一つなんですよ、ね。はいはい、めちゃくちゃ出てるんですよ。ピアンズからもいっぱい出るね。そうですよね、なんか出てるんですよ。料金がめちゃくちゃ安いし、今回スクールホリデーだったんですよ。こっちの秋休み冬休みなのかな、うん、なのかな、
になるから子供たちがすごい乗ってて、子供用 の, あのアトラクションとかもいっぱい用意されてて、めちゃくちゃ敷居は低いと思います。そうなんですね。で、ね、なぜその年を取ってからじゃない方がいいかというと、クルーズ台の中にご飯代も全部入ってるんですよ。レストランが3つその会社はあって、そこもタダで入るんですね。時間予約だけすれば、だからこう、ね、ずっと食べてられるようになる。あ、それはいいです。そうなので年取ってからは絶対楽しくないなと思う。なるほど。あんまり知られてない、なんか日本人っていうか、あんまり周りに知られてないところちょこちょこ行っていい店探しますよ。そうなる。料金とか観光客はあんまりないと思うんで、うん、うん、仕事さえあれば、うん、本当にケアオーストラリアは物価が高いですけど、全然チップがないというか、チップ制度が基本的には、ね、基本的には、まあ、いわゆる本当のチップのところなんで、はい、義務ではないというか強制ではないというか、うん、そこが一番いいところだと思います。やっぱりハワイとか、ね、行ったことあると思うんですけど、強制じゃないですか。あれがめちゃめちゃストレスですね。まあ、全員にあったわけだから、ないあったわけじゃないからわかんないですけど、皆さんいい人ですよ、うん、国が若いんで、うん、それ1800年代ぐらいにこうイギリス人が、うん、まあ、アボリジナルの方が住んでたところに来たっていう意識がまだあるんですよ。200年経ってないぐらいじゃないですか。だから、うん、住んでる人たちも白人の人たちが、うん、自分たちも移民の祖先なんだっていう気持ちがある。多分気づいたと思うんですけど、あんまり時計なくないですか、こうティアンズ。あ、ないですね、うん、僕最初に観光できた時にそれに感動して、はい、時間に縛られなくていいんだと思う。ベストシーズンは9月から12月頭まで。あ、だから前回行った時がね、ベストだって。ただ、はい、雨がたまに降るんだけど、はいはい、うん、12月の後半になってくると雨季が始まるんですよ。うん、そう、だから12月の頭ぐらいまで、はい、あとはだからその雨を足裏から雨降った時にどこで楽しもうかなって。そうですよね、カロネラパークっていう、あ、なんかあの遺跡みたいな、そうそうそう、ね、はいはい、あそこなんかはあの、まあ、熱帯雨林の中なんで、はい、あの実は私有地なんですよね、あそこは。だけど、熱帯雨林の森に、まあ、公園みたいなのを作ったみたいな感じなんで、雨降ってても全然見れるんですよ。宿泊するのを、まあ、フォートダグラスって言って、1時間ぐらいで、はい、そこに泊まって、でそこからツアーとか行くのもあるんですよ。そっち側から行けるツアーっていうのが、多分グリーン島じゃなくて、グレートバリエーフの最北端って言われてる場所、はい、エイジンコートとか、そういうところにダイビング。のケリングしたりとか、であとはフィランダじゃなくて、そのポートラル先にケイピトリグレーションというこのビデオを作ったんですけど、こういう場所があるんですけど、そこも熱帯雨林なんですよ。そういうところに行く人たちが多い。実はオーストラリア人がケアンズっていう場所って実はこのシティじゃないんですよ。ファームコートとかフォートダグラスのことをケアンズで、ツアーとか行って日本みたいに短期間で3泊4日とかで行くんだったらシティが一番便利なんですけど、もうちょっとリラックスして、もう何もしないでっていうリラックスしたいだったら、そっちの方泊まるのが、いやもうちょっと休み日欲しかったな。そういうところに泊まるのもあり。なるほど、どうしようかな。次本当ポートダグラスありです。ケアンズに遊びに行きたい。もちろんです、もちろん。いやいや、まだまだ、ようやく去年1回来てこういうとこだって分かったから、もっと掘り下げていくのは2回目3回目でいいことだと思ってます。全然まだまだ楽しみ。ぜひぜひちょくちょく遊びに来てください。もちろんですよ。